すみっこたちが気ままにのんびりお散歩していたら、いつの間にかみんなが学校の前に集まったので学校ごっこをすることにしました。すみっこ暮らし、学校生活始めるんです。このゲームであなたの役目はすみっこたちの学校の設備を充実させること。いろいろな備品を買って教室に置いてあげると、その備品を使って遊ぶすみっこたちを見られます。校舎に入ったすみっこたちは学校ごっこをやるために必要なものをプレイヤーにいろいろリクエストしてきます。そのリクエストに応えるためにはお金が必要なので、ミニゲームをプレイしてご褒美のお金を貯めていきます。ミニゲームは全部で8種類。バスケ部やバレー部などの運動部や、料理部や吹奏楽部などの文化部、さらに帰宅部をテーマにした楽しいミニゲームばかりです。これらのミニゲームはジョイコンのお裾分けプレイで最大4人までプレイ可能。家族や友達とスコアを競ってみましょう。ゲームの中ではプレイヤーが行うべきミッションが用意されています。例えば家庭科室を作ろうとか、学ランを着た白クマの写真を撮ろうとか、ミニゲームを遊んで高得点を目指そうなど、さまざまな種類のミッションがあります。これらのミッションのコンプリートを目指すのも遊び方の一つです。このゲームではすみっこたちが着せ替えたコスチュームによって役割を変えて行動します。白クマに美術の先生の格好をさせてあげれば、白クマが先生として授業を始め、猫にセーラー服を着せてあげれば生徒として授業を受けるようになります。教室や備品を充実させていくと、すみっこたちからの評判が良くなり、学校にどんどん仲間が増えていきます。あなたの手ですみっこたちが楽しく学校生活を過ごせるような素敵な学校を作ってあげてください。任天堂スイッチ、すみっこ暮らし、学校生活始めるんです。7月18日発売。